ああ、そうだぜ。それがどうかしたのか？ま、ピンから切りまで大小様々だな。辻斬りや追い剥ぎはもちろん、食い逃げも捕まえるし、喧嘩も止める。商家を脅して金を奪おうとする奴らも、俺ら新選組が取り締まってるよ。よう、親父さんの情報、なんか手に入ったか？なからいかすんなって。今日がダメでも明日がある。そうだろ？で、新八、そっちはどうだ？何か異常でもあったか？いや、なんも。けど、やっぱり町人たちの様子がせわしねえな。戦火に巻き込まれる前に今日から避難し始めてるってとこか。そういや、まだ教えていなかったな。長州の奴らが今日に集まってきてんだよ。その関係で俺らも警戒強化中ってわけだ。池田屋の件で長州を怒らせちまったからな。あいつらの仲間から犠牲が出ちまったし、黙ってられないんだろうよ。さあな。まだはっきりしたことはわからねえ。どっちにせよ、俺たちは俺たちの仕事をする。長州の連中が今日に来ても追い返すだけさ。長州と戦か。もしかすると近いうちに上から出動命令が出るかもしれねえな。が、正式に幕府の一部隊として参加することになるかもな。そんな機会めったにないからな。せっかくだからお前も出てみるか。お前の気持ち、よく分かったぜ。もしその時が来たら、お前も参加できるよう、俺も応援してやるよ。すまねえな。ありがとうよ。すまねえな。そうやってると、まるで故障みたいだな。ありがとう、雪村君。すまないね、こんな仕事まで頼んでしまって。ちょっとぬるいかな。人数分のお茶を用意してぬるくなったんだね。君らしいって言えば君らしいけど。いいって、俺ぬるい方が好きだな。すぐに飲めるしな。あ、はじめくん。あ、うん、そうだな。こうも暑い日にはぬるめの茶もいいかもしれん。
会津藩から正式な要請が下った。ただいまより我ら新選組は総員出陣の準備を開始する。ついに会津藩も我らの働きをお認めくださったのだな。はしゃいでる暇はねえんだ。てめえら、とっとと準備しやがれ。長州の奴らはとっくに京に来てるんだ。俺たちが遅れてどうする。ったく、てめえの尻に火がついてから俺らを召喚しても後手だろうがよ。沖田君と東堂君は豚所で待機してください。不服でしょうが私もご一緒しますので。池田屋での負傷が癒えていないように私の腕も思うように動きませんか。傷が治っていないわけじゃないですけどね、僕の場合。でも確かに本調子じゃないかな。休んでいろって言うなら休みますけど。俺だって別に大した怪我じゃないけどさ、近藤さんたちが過保護すぎるんだって。大した怪我じゃないとか嘘つくなよ。昨日も傷口に薬を塗られて悲鳴上げてただろう。うわ、そういうこと言う。佐野さんは武士の情けとかないの？だが悲鳴あげたってのは本当なんだろう？なあ。ちょっとそういうこと聞くなって。黙っててくれたっていいだろ。そういえば、もし新選組が出陣することになったら一緒に参加したいとか言ってたよな。おお、そうだな。こんな機会は二度とないかもしれん。え、そいつが行くなら俺も行った方がいいんじゃないか。怪我が治ってねえんだろ。豚所で留守番をしてろって。よかったじゃねえか。今度も無事で済む保証はねえんだ。お前は豚所でおとなしくしてろ。君は新選組の足を引っ張るつもりですか。遊びで同行していいものではありませんよ。三男総長、それは彼女が迷惑をかけなければ同行を許可するという意味の発言ですか。まさか斉藤君まで彼女を参加させたいというつもりですか。彼女は池田屋事件において我々新選組の助けとなりました。働きのみを評価するのであれば一概に足手まといとも言えないかと。よし、わかった。君の参加に関しては俺が全責任を持とう。戦場に行くんだって分かってるなら、あとは君の好きにすればいいと思うよ。
会津中将松平容保様をお預かり、新選組京都守護職の要請により長谷参陣申した。要請だと？そのような連絡は届いておらん。内輪の情報伝達さえままならんとは、戦況によほどの混迷があると見える。そうとも限らん。しかし敵方に翻弄されてはいるのだろうな。しかし、我らには会津藩からの正式な書状がある。上の者に取り次いでいただければ。取り次ごうとも回答は同じだ。さあ帰れ。身風呂ごときに用はないわ。ま、お前が落ち込むことじゃないさ。俺たちの扱いなんざいつもこんなもんだ。ありがとうよ。だがここはこらえてくれ。俺らが諸次第に対して下手に騒げば、会津の顔を潰しちまうかもしれないしな。局長、諸次第では話になりません。奉行所を離れ、会津藩と合流してはいかがでしょうか。ここを離れるだと？戦場で軍令を無視して何とするつもりだ。局長、戦場では伝令が交錯するものです。自ら動くなど愚の骨頂。今はこの場で待機すべきものと考えます。ここが我らに与えられた陣ならば、その話わからんでもない。だが今は我が新選組の身体に関わる問題でもある。君は、新選組の戦奉行であるこの私に向かって、意見を言うつもりか？いや、斎藤君の言うことにも一理ある。我が新選組は、これより守護職が設営している陣を探す。新選組が我々会津藩と共に待機だと？そんな連絡は受けていない。すまんが藩邸へ問い合わせてくれるか。あ？お前らんとこの藩邸が新選組は九条ヶ浦へ行けって言ったんだよ。その俺らを適当に扱うってのは、新選組を呼びつけたお前らの上司をないがしろにする行為だって分かってんのか？それは、私に言われても。陣営の責任者と話がしたい。上に取り次いでいただけますかな。
どうやらここの会津藩の兵たちは主戦力じゃなくただの予備兵らしい。会津藩の主だった兵たちは浜栗御門の方を守っているそうだ。豚書に来た伝令の話じゃ一刻を争う事態だったんじゃねえのか。状況が動き次第即座に戦場へ馳せる。今の俺たちにできるのはそれだけだ。休むなら言えよ。俺の膝くらいなら貸してやる。行くぞ。またんか新選組。我々は待機を命じられているのだぞ。待てだと。てめえらは待機するために待機してんのか。御所を守るために待機してたんじゃねえのか。長州の野郎どもが攻め込んできたら援軍に行くための待機だろうが。しかし出動命令はまだ。自分の仕事に一かけらでも誇りがあるならてめえらも待機だうんぬん言わずに動きやがれ。敵が確実にいる場所、浜栗御門を目指す。うん、浜栗御門では激しい戦闘が始まっているだろう。あんたも今のうちに気を引き締めておけ。天使様の御所に討ち入るなど、長州は一体何を考えているのだ。やっていることがよくわからんね。長州は尊王派のはずなんだがな。夜半から朝方にかけて浜栗御門へ押しかけた長州勢は会津と薩摩の兵力により退けられた模様。薩摩が会津の手助けか。世の中変われば変わるもんだな。あんなに仲が悪かったはずなのにな。いや、長州が共通の敵となっただけか。
土方さん、公家顧問の方にはまだ長州の奴らが残ってるらしいぜ。副長、今回の御所襲撃の中心人物らが天王山に撤退しているそうです。てめえら、今から忙しくなるぞ。原田、隊を率いて公家顧問へ向かい、長州の残党どもを追い返せ。あいよ。斉藤と山崎は状況の確認を頼む。当初の予定通り、この浜栗顧問の守備に当たれ。承知。はい。それから大将、あんたには大仕事がある。手間だろうが、会津の上層部に掛け合って追悼の許可をもらってきてくれ。長州軍の追悼だな。天王山に向かった奴ら以外にも廃山兵はいる。商家におしがりしながら落ち延びるんだろうよ。追悼するなら俺らも京を離れることになる。その許可をもらいに行けるのはあんただけだ。なるほどな。局長である俺が行けばきっと守護職も取り合ってくれるだろう。源さんも守護職邸に行く近藤さんと同行して、大将が暴走しないように見張っておいてくれ。はいよ、任されました。残りの者は俺と共に天王山へ向かう。それから、お前は好きな場所に同行しろ。だが、近藤さんについていくのはなしだ。まずは新選組の者として会津の責任者へ挨拶が必要か。よろしければ自分が行きます。上層部も混乱していますから、今回の我々の行動を咎めることもないと思います。わかった。会津藩の対応は山崎に一任する。問題が生じたなら俺を呼んでくれ。おそらくは手柄の取り合いだろう。愚かなことだ。何かと思えば新選組ではないか。こんな者どもまで招集していたとは。やはり会津藩はふぬけばかりだな。
浪人の手を借りねば戦うこともできんのか。世まいごとに耳を貸すな。ただ己の務めを果たせ。己薩摩、我が会津を愚弄するつもりか。なんだ、貴様が相手になるか。やめた方がいい。あんたとそのものでは腕が違いすぎる。池田屋では迷惑をかけましたな。確か東堂という名の青年にお相手いただきましたが、怪我の治りが良くないのであれば加減ができずにすまなかったと伝えてください。池田屋で平助を倒したのはあんたか。なるほど、それならば合点が行く。大方薩摩藩の密偵としてあの夜も長州勢の動きを探っていたのだろう。あんたは新選組に仇をなした。俺から見れば平助の仇ということになる。しかし今の私には君たち新選組と戦う理由がありません。俺とて騒ぎを起こすつもりはない。この場はあんたたちと目的を同じにしているはずだ。だが侮辱に侮辱を重ねるのであれば我ら新選組も会津藩も動かざるを得まい。こちらが浅はかな言動をしたことは事実。この場にいる薩摩藩を代表して謝罪しよう。私としてもこの場での戦いは避けたかった。そちらが引いてくれたことに感謝する。私は天霧九樹と申す者。次にまみえるとき、互いが協力関係にあることを祈ろう。居合で脅せば容易に引くかと思っていたが、あの者には俺の剣筋が読めていたようだな。薩摩にも厄介な相手がいるようだ。話の通じる点は救いかもしれんが、